で、すごいね。大丈夫？どうする？降りる。降りていく？こっちじゃない、こっちじゃない。おお、にゃんこさん。あ、めっちゃ肉球。おいた今。めっちゃ肉球が。勝てない。うん。無理だって。そうです。観客もちゃん。こんなに距離あるの？そもそも当たるかが心配。ここね。これの、これとこれの間。あ、オッケーオッケー。これが線。完全に倒れてる。あ、うまくない？12、13、14。よいしょ。お、一本狙ってる。おお。50。じゃあもうちょっと、じゃあ審判員ちょっと失礼がなかったか見てください。成績。12番が怪しいですね。12番が怪しいですね。ないって。不正なしだ。
おお、まるっといるね。だから言ってたじゃん。まるっといたわ。牛タンもうこのままやっちゃう？この見えるかな？切らず。そうそう。ああ、ちょっとさ切り目入れたらいけそうじゃない？いいよ。最悪作ってもいいよ。うん。牛タン塩コショウどうする？あ、でもワンちゃんのさ、そうそうそう。いやしなくていいよ。後でいいね。ボコボコしちゃった方がいいかもしれない。すごいね。いただきます。はーい。進行から。どうぞ。うん、ちょい塩。ちょい塩だな。ちょい塩に。こんなもんこれ。千葉の冬だったら全然なくて過ごせるね。どれとどれ食お任せ。ちっちゃいのでいい。そううん。べる？でかい。ちっちゃいの2個でいいの？うん。油少なめ。それはちょっと判断できないな、パンは。うん。うん。うまっ。お肉です。じゃあ、なんかサファリパークでこういうのある。こういうの使って餌。さ。はい、こんにちは。はい、1回100円です。よし。終わり。もーちゃんも早くなってたよね。うん。
豆腐と油揚げとえのきと舞茸。油揚げか。水飲んでないね。飲んだ。いいわ。風来ないしね。これ仕事したい。じゃあすいませんけどお許し出たってことで。優しい。優しい。優しい。いいね、近いって。いいね。収納もできたらいいね。ちょっとダメだよ。まだ海散歩とか行くんだから。すごいメカブもあるし、この一口明太子もあるんだよ。いいでしょ。ご飯足りなくなるやつ。ご飯でもね 1.5 合一応足りる。風弱くなった？うん、ちょっとだけ撤収あるから、その時にちょっと軽くなってくると助かるけど。いいよ。うん。いただきます。朝からもりもりだよ。子供の頃ならちょっと絶望する内容だけど大人に大人になるとわかるわかる。たまらん内容だね。子供だとね嬉しくないよね。何これってなってたよ。いいよ。めかぶと納豆と明太子とインスタント味噌汁とおしんこ、目玉焼き、サバ。ワンちゃんたちもご飯だね。